みんやく、こんちは、こんばんは、やっほー、ココです。はい、今日はね、ちょっとね、親知らずを抜いてきたので、ちょっと痛いんだけど頑張ります。親知らず抜くとすごく痛くないですか？すごくではないか、麻酔が効いてるから。でもなんかすごく変な感じしますよね。ご飯食べれない、まだお腹減った。あの、海水水槽をやられてる方で、もし水槽に海藻が生えてきたらどうしてますか？私は放置、いや、サンゴを覆ってしまうようなレベルの海藻だったら放置はしませんけど、なんかね、ちょっとピンク系だったりね、見た目が可愛いとかだったら基本的に取っておきます。なんかこう自然な海の中の感じがして、それはそれでいいかなって思うんですよね。私は今日はね、私の水槽にある気に入っている海藻を紹介したいと思います。この辺、はい、では見ていきます。こちらの2箇所なんですけども、じゃあまずこの綺麗なピンクの方から見ていこうと思います。すごくね、ピンクが綺麗なんですよ。非常に好きな感じの海藻です。これはもう何週間前かな、何週間前だろう。すごく、まだ1センチくらいだったんですけど、こんなに増えました。ちょっとなんかお寿司屋さんに出てくるガリみたいですね。ピンクが好きなので、この海藻はこのまま取っておこうと思います。はい、続いてはこちらの海藻、こちらはサボテングサというものです。あ、八重山がいますね。ちょうどね、このサボテングサの下が八重山の寝床になってます。いつもね、ここで寝てます。で、このサボテングサの葉っぱは本当に見た目がサボテンなんですよね。今ちょうどこんなにちょこちょこ増えてきました。で、これは過去に撮った写真があったので、今ちょっと紹介します。だいたい半年でこれくらい成長してました。こうやって見るとやっぱりすごい成長してますね。これ私の場合は急にライブロックから生えてきたんですけど、なんか一株1500円くらいで売っているみたいですね。サボテングサを成長させるにあたって、大体こういう環境がいいのかなと思いました。ということで今日はちょっと変わった、ちょっとおしゃれな海藻を紹介しました。海水水槽でやっぱりサンゴもすごく綺麗なんですけど、こういったね、ちょっと変わった海藻もレイアウトのちょっとしたアクセントになるんじゃないかなと思いました。今日も私の八重山かわいい。この動画を気に入ってくれたらチャンネル登録、高評価してってね。それではバイバイ。